離れたらつながりがなくなるんでね、どうしたらいいんですか、最後までやるとそれだからつかないんですかって、はい、それじゃなくてガッとつかんだ、つかもうとしたらペイトコリで逃げればいいよね。ペイトコリでこう思ったらこの反応を嫌で外したら打つ、外したら打つ、でもこうみたいな、こうこんなバカな、これを動かそうとするようになったらついた方がいいでしょ、ついた方がいいでしょ、ついた方がいいでしょ、打った方がいいでしょ、打った方がいいでしょ、もしこれにとらわれる、でも賢い人はここを持った瞬間にこの動きに応じてその場に攻撃すれば、そのつながりがなくなる。これどうすればいいんですか。触られたら、こう外してごらん。外して攻撃してごらん。つながってるのに、外してもいいんですよ。怖くて、この動きも怖くて、外してこれも使える状態。こっちも使える状態にしたら、対話玄関というのは技は施せない。のこう落とすようにね、こう見てこれをこうつながってるよ、みんな。だから通常は力を入れると、ね、力を入れるとこれをかわそうとする、逃げる、これはこれおーっとこう、ね、おーっとこうこれやったらいいでしょ。ここの反応したら、やって打った方がいいよな。じゃないよ。でも捕まえに来た時には、これを入り入れて、入れて、ここ。だが、この反応が嫌で、切られるのが嫌、動かれるのが嫌だったら、逃げればいいな。ね、こうやって見て。ここを踏む、はい、逃げた時は、逃げた時には当たるけど、これを、この動きを指して、2の攻撃、3の攻撃みたいなのに、この腕の力が入っちゃ、自分の体を動かせない状態です。はい、すいません。